今回紹介するのはこちら、トミカハイパーレスキュードライブヘッド機動救急警察ドライブギアシリーズです。これは初回特典のスペシャルバッジ同梱版です。バッジが 1,2,3,4 枚付いていますね。かなりお得です。種類はこんな感じです。ホワイトホープバッジ、医師の御事バージョン、ソニックジェットバッジ、ファイヤートラックバッジ、レスキューヘリコプターバッジです。サポートビークルは全部買ったので、これらのバッジは全部持ってますね。持ってないのはこのホワイトホープです。これに入っているのは医師の陣バージョンなので、この医師の御事バージョンはこのスペシャルバッジ同梱版じゃないともらえないんですね。パッケージはこんな感じです。光る、鳴る、震える、バッジでチェンジ、ボイス500以上、500もあるんですね。全部確認できないですね。この街の平和を守るドライブヘッド、どんな炎にも負けない。6つの遊びを搭載、カーホーム、ウォーカービークルホーム、シンクロ合体、指令受信、リンクレベル、ストーリー、テレビアニメに反応するぞ。プープープー、アニメ見るときこれ持ってるといいんですね。面白い試みです。バッジを集めよう、バッジごとに異なるミッション、バッジごとにいろいろなミッションがあるんですね。新しいバッジでストーリーが追加になるぞ。バッジを変えて操るドライブヘッドをチェンジ、音やボイス、光の色も変わっちゃう。裏面はこんな感じです。超体験、指令受信、アニメを見るとドライブギアが動き出す。さっきのこれですね。アニメの中に入ったみたい、超ワクワク。エンジン始動、シンクロ合体、ブーブーブー。これはちょっと動画で試しづらいですけど、ちょっと試してみたいですね。トリガーを回してウォーカービークルホームに変形。あ、これをガチャって回してウォーカービークルホームにするんですね。シンクロバッジでゲームにチャレンジ。画面が赤くなったらボタンを押してください。なんかいろいろゲームができるみたいですね。では開封します。じゃんじゃんじゃん。取り扱い説明書ですね。ドライブギア、よく読んで君もドライブヘッドのドライバーだ。こうしてみると複雑そうですよね。触って覚えましょう。こちらが本体です。おお、重量感あります。おお、こうなってるんですね。シール貼り付けの必要はないようです。ちょっと PSP っぽいですね。特に押せるとかではないです。ここにスイッチがありますね。ここに電池を入れます。この加工とか面白いですね。いろいろ印があります。これが縦になる、こうなりましたね。これでウォーカービークルモードですね。ここにも数値があります。これがバッジです。ウォーカービークルにはバッジがついてないので、ここでウォーカービークルのバッジを手に入れるという感じです。これはレスキューバックドラフトですね。そしてこれがインターセプター、キラキラしてます。
そしてこれがホワイトコア。裏面はこんな感じです。ここの突起の位置でいろいろ変わるようですね。では電池を入れてみます。ネジを外します。パカリ出ました。単4電池3本使います。単4電池はこの小さいやつです。コションガション。そして蓋をします。これで準備 OK です。では緊張の一瞬スイッチを入れます。オフとストーリーオンがあるんですね。じゃあまずは普通にオンで。おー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 おおお。君のドライブギアとのリンクレベルは10だ。まだまだだね。そうです、まだまだです。へえ、面白いですね。ではまずインターセプターのバッジを入れてみます。ここですね。おっ、かっこいい。ではエンジンをかけます。よっ、この街の平和を守れ、ドライブヘッド、ソニックインターセプター。へえ、振動してます。まるで乗ってるようです。ドライブヘッド01、ソニックインターセプター、車が5、現場に急行します。目的までの距離700m。キリがないのでこの辺にしときますが、このボタンを押すごとにいろんな声が聞けるわけですね。続いてウォーカービークルモードにしてみます。ここに注目です。今車ですね。ドライブヘッド01、ソニックインターセプター、フォームチェンジ。ドライブヘッド01、ソニックインターセプター、ウォーカービークルフォームに移行します。おお、歩いてる。ソニックインターセプター、コーネック。 OK、 ここは見れるんですね。うお、歩いてる。で、ここで押すとウォーカービークルフォーム、かっこいい。ここも光るんですね。すごい。音はここから出るんですね。最近のおもちゃは
次はシンクロ合体してみます。ではこのサポートビークルのバッジを使ってシンクロ合体してみます。バッジを外します。そしてソニックジェットのバッジをはめます。シンクロ合体は長押しですね。ドライブヘッド01ソニックインターセプターシンクロ合体。お、来た。シンクロ合体、画面が赤くなったらボタンを押してください。 OK。 音を読み込んでタイミングを合わせシンクロ合体を押し込む。オッケー。集中して。今よ。おーしゃー、シンクロ合体完了。ソニックインターセプタージェットバーニャン、ストーリーモードに新しいストーリーが追加されました。あ、こうやってどんどん解除していくんですね。今飛んでる状態です。素晴らしい。もう一回押すと、おお、弾落ちましたよ。目標発見、上空810メートル。ジェットバーニャン、これで空が飛べるぞ。これまたいろんな音声があるんですね。シンクロ合体の失敗バージョンはこんな感じです。シンクロ合体失敗。落ち着いて、もう一度最初からチャレンジを。こんな感じです。ここからファイアートラックのバッジをつけてみます。いきます。はい。おー、はい。集中して。今よ。きたー。シンクロ合体完了。おー、すごい。怖くなった。ストーリーモードに新しいストーリーが追加されました。また解除されました。ドライブギアは立たせることができます。続いてアニメを見ながら指令受信しています。まず最初の主題歌のところでゴーレスキューって入ったりします。そして出撃シーンでもなります。ではちょっと聞いてみましょう。ドライブヘッド01来ました。リンクインターセプター、リンクしてます。まるで自分が乗ってるみたくなるんですね。これを持ってアニメを見ればより感情移入できますね。しかもいきなり連動するのでちょっと驚きますね。それとアニメと連動させることによりリンクレベルも上がるようです。リンクレベルは電池を変えてもこの中に記憶され続けるので全然大丈夫です。どんどんリンクレベルを上げましょう。ちなみにリンクレベルはいろんなバッジを読み込ませることでも上がっていきます。とにかく使い込むことが大事なんですね。続いてストーリーモードです。スイッチを真ん中にします。ストーリーモード、おー、来た。緊急出動指令、はい。緊急出動指令、市内中心でモノレールが暴走中、はい。現場に急行よ、はい。ワオワオワオ、よし、ソニックインターセプターで現場に急行だ。第1話ですね。ソニックインターセプターのドライブバッジをセットするんだ。 OK、これですね。ガシン。ダッ。ドライブヘッド01、ソニックインターセプター、全機動。この街の平和を守れ、ドラ
はい。チキーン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 。もういいんですか？行きます。ドライブヘッドゼロワン、ソニックインターセプター、フォーム展示。ドライブヘッドゼロワン、ソニックインターセプター、ウォーカービークルフォームに移行します。ああ、やったぜ。まあこういうストーリーがいっぱい詰まってるんですね。これで放っておくとまた指令が入ると思います。あ、ドライブトリガーを戻さないとダメなんですね。お、来た、指令来ました。お、現場に通行よ。はい。まあというわけでストーリーモードはこの辺で、あとは皆さんでお楽しみいただくということで、まだスペシャルバッジ同梱版も余裕で買えるので、買うなら今がお得でしょう。というわけで、トミカハイパーレスキュードライブヘッド機動救急警察のドライブギアの紹介でした。どうもご視聴ありがとうございました。レスキュー。